キャップ1つにボールが入ります。最終的にどのキャップにボールが入っているかを当てていただきます。どうでしょうか。ジャビット試合終了でございます。ご覧いただきましたように本日の試合は8対2でスワローズが勝ちました。勝利投手奥川、勝利投手奥川。
電話橋 JR